としたこんばんはハリケです。今回はマリオカートでデラックスやっていきたいと思います。今回は手短に行こうかなって感じでやっていくよ多分。そうだね、今回はまあマリオカートでデラックスってなんか久々に実況するんだよね。まあ実況っていうか多分あれだな、多分マリオカートだから雑談になると思うんだけど、なんか最近ね部屋の模様替えしたんすよね。部屋の模様替えしたことによって実況を撮るスタイルも変わった。ずっと座布団に座ってやってたんだけど、今回から机と椅子がついてきた、やったねって感じ。まあまあただあんまり変わらないと思うけどね、僕の実況自体は。まあただあれだな、マイクとの距離がいい感じになったぐらい多分。ちょっと待って、ミスター、落ち着け、Do my best、テンションは走ってくるにこっち向いて、OK。で、うわ、ダブル緑お、見て、トリプル緑だ、ヘイホーと、あ、そういえば僕ヘイホー好きなんですよね、マリオのキャラで、意外と。ノコノコも好きだけど、なんか、ヘイホーも意外と魅力があっていいよね、みたいな。このフードみたいな、なんかちょっと謎感があっていい。くそ、うわ急に四天王みたいになってきた。なんかポケモンみたいなね。さ、ポケモンさ、エキスパンチャーなんちゃらパス買います、みんな。僕多分買うと思うんだけどさ、伝説のポケモン好きだから。どうしよう。てかこの話前もした、ごめんね、どうしよう。さ、最近なんか PS5 のなんか追加の情報みたいなの来たよね。値段はなんか発表されなかったけど、なんだっけか、確かすごい白かったよね。なんか見た感じ。なんかすごい珍しいなって。なんかプレステってさ、なんか確か2からずっと黒だったからさ、なんかすごい印象がすごかったね。やっぱりなんか日本だと黒いハードってなんか負けハードってイメージがあるからダメなのかな。まあ僕多分 PS5 買わないと思うけどな。なんか僕任天堂信者だからさ、PS3 は持ってたけど売っちゃったプレステ4になった。まあそのプレステ4も今持ってないですけど。で、プレステ5ってどんなゲーム出るんだろうね。僕夏とか、あとあと GTA とかも出んのかな、新しく。なんかワンチャン出そうだよね。んーで、どうしよう。すっかりもう座禅になっちゃったけど、今順位が3位なんだよね。ここしてます。いいよ。OK。明かり。なんか明かりなのに髪多いの。なんか明かりってキャラなんか知ってるな。なんか見たことある気がする。なんかワンピースのキャラとかにいたな、確か。忘れたけど。で、あの骨クッパ多分ね、もう終わるから。明かりも抜かした、明かりも抜かして、ボム編も抜かす。何これ、バルーンファイト。OK。バルーンファイト。OK。はっ。加速がやばい。てか骨クッパって今使ってる人珍しいよね。なんか昔はめっちゃ強いキャラ。はっ、いや待って、そんな血で血を洗う、なんか脱ぐ、なんか争いしなくていいじゃん。ピツスタートしたら多分成功、いい感じで。そうだな、まあ、今回雑なしで実況でいきます。で、ここ多分重量級が強いんだよな。で、コインもちゃんと取っていきたい。コイン取るな、お前それ金銭泥棒だからね、今なんか話題の。いや話題じゃないけどさ、うわ、金銭トラブルとか一番あっちゃダメなやつだからね。お金の貸し借りとかあまり良くないよ、みんな。よし、オッケー。で、このカロン抜かして、で、ここで、ニスク、ノーアイテムショートカットって言うんですよ。そこ決めたい。待って、そうだ、これ、なんか小型だからニスクあんまり決められないっすね。なんかさ、なんかニスクとかそういう専門用語的なこと言えばなんか上手い人っぽくない？なんか、レート5万ぐらいある人っぽい。んで、ここで、綺麗に抜けて、んどうしよう。いや、後ろ割となんか少ないな。よし、オッケー、なんか自滅して、どうしよう。で、こっからさ、どう逆転する？はい。よし、バナナ、とりあえず捨てて、うわ、ダメか。くそ。いや、いい感じに引っかかってほしい。うわ、マジか。ここで、うわ、ここでなんか、キノコとこのなんか、このクラクション。このクラクション逆になればよかったのに。なんか、これさ、アイテム逆にすることなんかできる機能みたいに欲しいよね、なんか、昔のマリカでそういうのがあった気がするんだよね。確か、ゲームキューブのダブルなんちゃらみたいなのあったんだよ、マリオカートに。なんかそんな感じでやっていきたいよね、なんかゲームキューブのソフト、うきた、ゲームキューブのソフトやりたいなと思うんだけどさ、ゲームキューブ割とないんだよね、このなんか近くに。なんか割と売ってそうなんだけどね、割と。うん、なんか2回割とって言っちゃったけどさ、なんか Wii でさ、なんかゲームキューブなんかできる、なんか上位互換機能みたいなあんじゃん。待って、これ前もやった。ここでなんかショートカット見せて、なんかアメトークって前も言った、これ。その動画流れてると思う。で、ここで拾って、どうしようかな。で、ゲームキューブさ、ブックオフとかにワンチャンないかな。これ64とかもさ、ブックオフで買ったんだけどさ。待って、あいつ1位じゃん。ちょっと待って、こいつを仕留めれば、僕の勝ち。いきます！ここで決める！よし、来た。で、ここで、よし、来た！これ勝ったでしょ！これ絶対勝った！これ来た！マジで来た！待て。嫌な音がする！ちょっと待って、それだけは勘弁、マジで！まだいける、まだある、まだ！いける！よし！なんか今日一テンション高かった、今。いきます。
で今さ、なんかすごいさっき途中で人が寝ちゃってさ、8になっちゃったんだよね。なんか寂しいな。みんなもう寝ちゃうのかな。まあ、もう深夜の1時半ぐらいだから、まあそれは寝ると思う。まあ寝る方がまあ普通なんだけど。んでどうしよう。でここで今1位だからコインも取りたかった今。でさ、うお、びっくりした。あ、そういや今日株価見るの忘れた。やべやべ。うわ、ダメだ。もう株価僕結構ね、見るのは毎日のなんか日課みたいしてたんだけど、うわなんかもうダメだな。生きる気力をなくした。もう終わった。あ、人生はこんなもんか。これダブルアイテム取ります。でこれで加速します。でこっからさ、株価で成功した人何人ぐらいいる。いや何人ぐらいっていうか、います。なんか僕はな、まあ、何回か成功したことあるんだけどさ、なんだろう、多くてさ410ベルぐらいだったからさ、まあ普通に成功したんだけどさ、いやでもそれでもさ、なんか暴落するときとかあったもんね。普通に1株40ベルとか、そういうときってめちゃくちゃ落ち込まない。なんか100万ベルぐらいで買ったのにみたいな、そういうことあるよね。うわ、なんか今なんかジャンプとアクションしなかったな。で1位でこのアイテムはなかなか強いと思う。まあクラクションないけどね、クラクションないけど強い。でこれはもう僕も知ってます、クラクションない。はい、あ、シングルか、マジか。待って、リセット取れ。よし、あ、今3付けしなかったら後で怒られるな。んでどうしよう。で待って、割とダントツで話すことがない。あ、でもさ、やっぱりこういう時ってさ、なんかコンピューターの良さが出るよね。なんかさ、コンピューターだとさ、なんか一緒に走ろうみたいな、なんかそう陸上競技部みたいな感じが出るからさ、すごいよね。でここで、はい、飛びます。だからさ、なんかたまにやっぱり思うんだけどさ、コンピューターのバランスって割とちょうどいいよなって思うよね。 Wii 版とかさ、まあ、64はちょっと早いけどさ。んーでどうしよう、なんか喋ることがない本当に。だからもう本当にこれでまあ今日はおしまいなんだけど、ここでキノコ出たら嬉しいな。まあ、出ないと思うけど、うん、まあコインだね。よし、じゃあ今日はこれで終わりにしたいと思います。めっちゃダントツだね。おしまい、バイバイ。ちょっと待って、おしまい、バイバイ。